皆さんね、よろしくお願いします。お集まりいただきましてありがとうございます。もうね、今日ゆんころちゃんの皆さんブログ。最初にコットンを水に濡らして軽く絞って、500円玉ぐらいの化粧水をコットンに出します。で、それをコットンを裂いて、顔描きます。終わったら、コットンを軽く裂いておでこに1枚、頬に2枚貼ってあげて、で顎に1枚でお鼻に1枚で貼ってあげて、もう T ゾーンと U ゾーンを完全にもうパックでもうひたひたにしてあげます。でこの状態だけでやる人は3分間で置いてあげればかなり化粧水が入ります。これ多分一回今日家で帰ってみてやってほしいんですけど、剥がした後に全然違うので絶対これは実践してみてください。で逆にこの状態で3分以上置いてしまうとコットンが化粧水を吸い取るんですよ。逆に吸い取って蒸発が始まるので3分以上はやらないでください。でもしもっとがっつりやりたいとか、もう大事な日の前でがっつりやりたいって人はこれにプラスラップパックを上からかぶせてあげます。でラップパックは私結構目とかハサミにいちいち切るのは面倒くさいので、おでこに1枚貼って、で目から下にもう1枚貼って、ここ鼻と口だけ穴を開けてこうかぶせます。でこれをやることによって中がスチームを浴びてる状態になるんですけど、結局毛穴とかがバーって開いて栄養を全部吸い取ろうとする状態になるんですね。だからもうせっかくの化粧水とかを用意した化粧水もどんどん肌に入っていきます。でこれやったら次の日も全然肌が変わるので、この場合はラブパックっていうのは中に溜め込んでくれるので蒸発しにくいので10分から15分できます。でこれが一番いいのが湯船でやることなんですけど、お風呂で10分から15分やってあげると温まりながらなおかつめちゃくちゃいいケアができるという。結構お風呂入りますみんな。ダイエットとかで半身浴ってみんなすると思うんですけど、冬場は絶対にしない方がいいです。結構でもう全身浸かる入浴にしてラップパックでお肌を必ずケアしてあげながら10分から15分経ったら出ちゃって、で体とかも水分なくなってる状態なのでケアしてあげて、冬はもうこれだけで全然完璧な感じですすいません。でこの後ラップ取ったら最後にすごい今ためになりましたね。パックでラップでっていうのってご存知でしたか？あんまりね雑誌とかテレビではあんまり言われてないので、特にねゆうころちゃんも独自で考えた、ラップでも閉じ込めたを考えてない。そうですね。でも実際にサロンでもラップですね。ラップってすごくよく使ってて、美容室でも使ってません？ラップとかで巻かれませんか、髪の毛。やっぱりラップってすごい密封度があるので、すごい密封して温める効果もとてもエモリエント効果もあるので、やっぱり塗ったものをすごく中に押し込んでいこうっていう風にしてくれる、サポートしてくれる力があるので、なんか家に必ず、ありませんか、ラップって、あって身近に使えてって便利ですよね。そういった形で、今、ゆうころちゃんが目の下、鼻横、口元から内側から外に2本の指を使って流していただいて、
こんな感じです。こういうふうに力外に流していただいて、この頬にも実は終着点があります。さっきこめかみできたよね。その次に、ポイントとして2つ目のダムですね、言わせていただきたいのが、ほっぺの頬骨の下のあたりで耳の前に指を押すと、なんかへこむ場所ってありませんか？もうちょい前です。あそこです。ここへこみませんか？どうでしょう？でしょうか？あ、ごめんね、どこだ、ここですね。ここですね。あ、ここちょっとへこみません？なんか気持ちいいっていう結構気持ちいい場所なんですけど、耳はいいですか？これもよくね、サロンでもね、本当小顔になるツボなので、ここですね。よく押すんですけど、わからない方いらっしゃいますか？ちょっと離れるんですけど、足めっちゃ遅いです。足、いえいえ、はい。何やってますか？なんだろう、でも足ってやっぱり筋肉をまずつけてあげないとだんだんたるみって出てくると思うんですけど、それを気をつけるためになるべく、ヒールを履くようにしていて、で、週 1,2 ぐらいはちゃんと履いて、でもなるべくヒールを履いて筋肉を鍛えてあげて、あとむくみが、私結構放置してたんで、むくみをで、なんかむくみって何みたいな、なんか明日寝て起きたら戻るんじゃないかぐらい考えてて、そしたら気づいたらなんかこうでとるじゃないですか。どんどん足太くなってて、みんなに「この鏡のせいかな」とか言ってて「この鏡さ太く見えるよね」とか言ってたら、なんかみんなに「むくんでない？」って言われて、あ、むくんでるんだ。そこで気づいて、そこからマッサージを始めたんですけど、やっぱり親指で足先からもう上までがっつり全部マッサージしてあげて、でも太ももの部分とかはセルライトとかあるので、ね、絞ってマッサージしてあげて、で寝るようにしたらすごいすっきりしました。体重全然変わってないんですけど、足はもう脂肪がね、特にふくらはぎはつきにくい場所なので、顔も同じように、なんかちょっと太ったと思っても大体むくみなんですよ。そうなんですよね。占い老廃物なので、ゆころちゃん頑張ってくださいというね、マッサージなんですよね。同じですよね。なんか毎日そうですね、お話。そうですね。そうなんですよ。皆さんに毎回ね、できる限りプレゼントのコスメをこのセミナーで参加いただいた方でね、結局話だけバーって話して、じゃあ何使えばいいのってなった時に、今日ね、お渡しできるかなっていうのから考えて、一生懸命色とこにお願いしますって言って私使ってるんですけどって言ってそうお願いして、すみません、ちょっと個数増やしてもうちょっとねみたいな感じでね。そしたらもうすごい興味を持ってくださって、プレゼントがあるのでお配りじゃあお願いしましょうか。すいません。この中に私のサロンのパンフレットも入ってるんで。